田宿の民は狐と武道。ある日、お腹を空かせた狐が緑の庭に入り、そこで熟して美味しそうなブドウがたくさんびつっているブドウの木を見つけました。初は高いところにぶら下がっていて、その光景はまるで目を輝かせるようでした。狐はそのブドウをとても食べたくなりました。彼女はジャンプし、もう一度、さらにもう一度飛び上がりました。しかし、どんなに頑張っても、狐はブドウに手が届きませんでした。何度も挑戦して努力した後、狐は疲れてがっかりしました。そして不満そうに自分に言いました。このブドウはまだ熟していない。きっと酸っぱいに違いない。もし取れて食べたとしても、お腹を壊してしまうだろう。そして、まるで最初からブドウなんて必要なかったかのように、誇らしげにその場を去りました。お話はこれで終わりです。あなたはどんな教訓を得ましたか？